皆さん、こんばんは。本日は JVTA 主催の無料セミナー、こんな英語人材を求めてる、国際イベントのプロが明かす、現場で120%重宝される新通訳者のスキルとは、にご参加いただきまして、誠にありがとうございます。本日、司会を務めます藤田彩乃です。よろしくお願いいたします。本日のテーマである、バイリンガルコミュニケーター、新通訳者ですね。それについてちょっとお話しさせてください。初めて聞いたという方も多いと思うんですけど、簡単に言うと、訳すだけではないバイリンガル人材っていう感じですね。あの、通訳っていうと、やっぱり国際会議での同時通訳とか、逐次通訳とか、正確に過不足なく訳すとか、あとは通訳以外の業務は基本的にやらないっていう風なイメージを持つことが多いんですけど、それだけではなく、例えば海外ゲストのアテンドですとか、身の回りのお世話もしながら通訳をするですとか、あとはイベントの運営サポートですね。何か問題が起きたらトラブルシューティングをしながら通訳をしていくとか、あとは現場でのコミュニケーション対応だったりとか、海外の調整業務だったりとか、先回りして現場を回す。英語を使いながら人と人とをつないでいく仕事っていうのは本当たくさんあります。で、そこでは語学力だけではなくて、コミュニケーション能力だったりとか、柔軟性だったりとか、異文化理解だったりとか、いろんな大切な、いろんな他のスキルも大切になってきます。で、JVTA では、そうした役割を担える人材っていうのを、新しいタイプの通訳者、新通訳者、バイリンガルコミュニケーターと呼んでおります。で、私ももちろんそうだったんですが、実際に会議通訳以外にどんな仕事があるのかなってあんまりピンとこないかもしれないんですね。なので今回は私も大変お世話になっている株式会社 PCO の上田千恵様をゲストにお迎えしています。私、改めまして、PCO の上田千恵と申します。どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。弊社はですね、藤田さんがいらっしゃる富山に本社がありまして、学術会議ですとか、藤田さんにもお願いすることがあるような富山県とか、行政の式典だったり、シンポジウムだったり、そういったですね、イベントの企画と運営をお手伝いしている会社になっております。今はですね、3年前に東京支社ができて、東京と富山とで35名がですね、在籍している、そんなに大きな会社ではないんですが、実はたくさん、年間だいたい50件から100件いかないぐらいの、小さいものから大きなものまで、イベントの運営をしています。国際会議って私は一般人として参加したことないんですけど、どれぐらい日本でやってるもんなんですか？どれぐらいやってると思います藤田さん？どうでしょう。私はもう本当最初、なんかね、富山とかね、年に1回ぐらいだったら多い方かなぐらそういな。ですよね。いや、本当に私自身もこの、PCO に入るまでは、実際に、実はその前に国立大学の、英語をサポートする形で少し、入っていたので、国立大学の先生がやる国際会議とか進歩のお手伝いをしていたんですね。であ、もそれってとても大学の中でやってる、そんなに大きくないものだったんですけど、PCO に来て分かったのは、日本ではですね、よいしょ。実は428件。これ年間2024年の開催実績ですけれども、もう毎日。毎日1日毎日以上。1回、1日1件以上、実は開催がされています。で、これすごい特徴的な、統計になっていて、国で見るとアジアの中で日本って一番国際会議の開催が多いうんうん。国になってるんですね。で、ただ、都市別で見ると、アジアの中では4番目で、1番はこの3位にあるシンガポールがうんうん。入ってきて、6位にソウル、8位にバンコクで、日本の中の一番開催多い東京は16位っていうおランキー。ングになるんですよ。その理由がまた、その横の、アジアだけの都市で見ていただくとわかるんですけど、すっごいたくさんの都市名がランキングしてるのわかりますか？そうですよね。たくさん地方が。実は80位に富山も富山も入ってき止めました。ていてこの奥にきっと私とか藤田さんも、携わってると思うんですけれども、大都市だけではなくて、日本の場合は本当に地方の都市も国際会議の会場に、
会場というか、現場になれる、開催地になれるスペックを持ってる都市が多くて、それは会場面もそうですし、ホテルとか宿泊、2000人とか3000人が泊まれるような宿泊施設がその都市にあるとか、どういう役割をお願いしたいかっていうと、今ちょっと挙げてるんですけど、藤田さんのような、バイリンガル MC、これは国際会議ではよくあるんですけど、パーティーがついてくる会議が多いので、バンケットがあったり、レセプションがあって、あの、挨拶するような招待してる方たちがいて、え主催の理事長が出てきて挨拶をしたり、もてなしをしたり、表彰があったりとかっていうところで、藤田さんにもいろいろお願いしてると思うんですけええど、MC が、はい、していただく私もこんことが。なたくさん結構やる、夕食会だったりとか、昼食会だったりとか、なんかいろいろね、国際会議以外で、こうみんなで集まる場所ってこんなに多いんだなってすごく関わって初めて知ったんですが、でもね、私も、司会をね、やらせていただくこと多いですけど、でもそこのね、テーブルにまた皆さんいらっしゃったりとかね、そうです。こんなにたくさんいらっしゃる。そうですよね。藤田さんが司会台にいても、各テーブルの円卓にはそれぞれまた通訳さんをつけさせていただいたりとか、そういううんう会もん。ありますよね。ですようん。ね。他にもあれですか、これバイリンガル MC 以外に、もちろん受付ももちろんそうですよね。そうですね。受付プロフィールドは大きい会議になると、一つの会議で私たちも20人とか30人とかお願いしなければいけなあくて、特に1週間ぐらいある会議だとシフトで回さなきゃいけなうくっんうん。て、朝の早いと6時ぐらいから夜の10時ぐらいまで、いろいろなプログラムが起きるので、そこを延べ50人ぐらいの英語ができる方たちに集まっていただいて、シフト管理をして、いろいろな役割をお願いしてるっていう場面も実際あったりします。なんかあれ、受付はあれです、会場だけですか？それとももうお出迎えから。受付はですね、もうデスクにずらっと並んで、もう参加者がどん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 来るので、その対チェッ応をして、クして。で、国際会議あるあるなんですけど、お渡しするものがたくさんありましあ、て、パケットがね、たくさん。そう、いろんなノベルティがあったうんりするので、そうんういったものをお渡しする役割だったりもうん。しますし、ここにあるような、もう少し登壇者だったり、VIP の対応だったりっていうのもありますし、配信サポート、登壇者サポートもそうなんですけど、会場の方で、例えば今日もですけど、この配信をサポートしている技師さんが例えばいたときに、その方たちが英語ができる方ってものすごく少なくて、あ、実際、招待者の方たちと、その技師さんのオペレーターの方の間に入るには、通訳的な形でですね、どうしても人を入れなきゃいけないような現場も多いです。で、あの、難しい英語というよりは、皆さんがスムーズにオンタイムで動けるように、サポートしてくれるスタッフということで、英語ができる方、登録されている方とかをですね、お願いをして、会場の中に1日つけて、技師、オペレーターと、あとは、それこそ事前の、リハーサル含めてですね、英語ができる方に入っていただくということはあります。ただやっぱその業務を知ってつつ通訳もありみたいな、割と、あれですよね。そうですね。はね、い。なかいろんななかない。ことをしていただいてますね。うん、ちょっと一部写真をお見せするとこんな形で、実際の現場の写真なんですけども、左上の写真は、実はこれホテルの中で、ホテルのチェックインはもちろんあるんですけれども、それとは別に参加者の世界中から集まる方たちのチェックインをセットしている場面ですね。ここに入っていただく方たちは英語ができる方を事前にもう集めて、研修をこの時はしましたね。3回ぐらいに分けて、英語でのやり取りだったり、案内してほしいことを事前に説明したりっていう時間もしっかりとって、当日に、はい、臨んでいただきましたし、あと右上は、これ富山駅なんですけども、富山駅で新幹線で到着される方をお出迎えして、各ホテルだったり会場に案内をする役割ということで、デスクを設置しました。右下は先ほど言ったようなパーティーの
場での祝日通訳ですね。こスパリング。の方たち実は全員、私たちの会社に所属しているわけではなくて、まあ、富山だからあるんですけども、まあ、英語ができる方たちっていうネットワークを私たちももうつながっているので、こういう現場があるときに声をかけて、入っていただいているような状況です。うん、でもやっぱりこう英語ができるだけじゃなくて、やっぱ私もいろいろ拝見したりとかすると、そこで質問とかね、ガンガン、なんかお手洗いどこですかとか、Wi-Fi どこですかとか、なんかこのセッションはいけるんですかとか、なんかいろいろね、やっぱ聞かれるかそうら、ですね。ね、そこでその誰かにやっぱ知らないことはね、聞いて、こうちょっと通訳的な業務とかもね、必然的に出てきますもんね。そうですね。もう何でも参加者たちから聞かれるので、私たちも、あの奥さんにお茶買ってきたいんだけど、どこ行ったら買えるとか、着物をお土産に買いたいんだけど、とか、まあ、本当に、まあ観光的なことももちろんですし、なんですかね、その会議についての質問っていうのも絶対に出てくるので、そうですよね。事前のそこの私たちからお出しするものとしては、マニュアルっていうのはもちろん作って、事前に皆様にはお渡しするようにはしています。先ほどあったエクスカーションって何ですか？私もうん、国際会議に関わるまでエクスカーションがあるとは知らなかったんですが。本当です。エクスカーションは、まあ、遠足みたいなそうね。形なんですけど、これ、実際の昨年開催した国際会議の、まあ、プログラムになるんですけれども、まあ、1、2、3、4、5、6日間うん、ある国際会議で、まあ、初日、レセプションから始まって、こう、セッションがあるんですが、エクスカーション、この回は最終日に実はありまして、お昼までで終わった後、午後、エクスカーションに皆さん出発するっていうような回だったんですけど、エクスカーションってその地域のうん、そうですね。まあ、これも主催者さんと実はすごい話し合って作っていくことが多いんですけど、まあ、その地域の何を見せたいか、先ほどのミッションにつながってくるんですけど、どこを連れて行きたいかとか、どういった、その地域の良さを見せたいかっていうのを事前に打ち合わせして、ツアーを一つ一つ作って参加者に提供することが多いです。これはあれですか、この参加者だけが参加されるんですか？それとも他にもいろいろ参加される？そうですね。参加者とか、あとツアー、エクスカーションだけじゃなくて、同伴者も多いですね。国際会議の一つの特徴として、ご家族が全員で来られるので、ええ、なんか、例えばご主人が研究発表されるために奥様とお子様3人来て、5人で来ますとか、そういうことも実はあんま多い。りね、国内だと聞かないですけどね、国際会議だとあるあるな感じですね。あるあるですし、やっぱり日本開催になるとそれ多いらしいですよ。主催者さんとお話しすると、あ、行きたい例えば、みたいな。そう、他の会、例えばアメリカのどこかでやっても、皆さんそんなに全員で行こうってならないところが、今回日本開催で、例えばさらに地方だと、まだ旅行として来たことがない方もたくさんいらっしゃっうん、て、家族全員で作るよとかっていう事前のメールも来たりしますね。そしたらそのサポートも、その奥様とかお子さんのサポートも入るってことですか？入ります。なので、例えば、ベビーシッターがどうしても手配が必要だってなると、私たちの方でベビーシッターを手配するんですけど、結局言語的サポートが必要なので、そこで通訳をお願いしようとか、英語ができる方で、例えばですけど、その場合って、保育の免許持ってる方とか、そういう方ええ、がいれば、なおさら、いいよねとか、看護、の免許持ってる方とか、そういう方をこうアサインさせていただいたりすることもありますし、まあ、実際例えばこの会場の中に、まあ、看護免許を持ってるような方を実際置いて、何かあった時のちょっと相談できる、メディカルチェックじゃないでえすけど、え、少し相談ができる窓口として、手配をしたこともありますし、さっきのエクスカーションだともう少し通訳的な、案内士的なツうんうん。アー案内みたいな、その地域の、その場所の歴史だったりとか、プラスアルファを伝えれるような方たちを今度手配をするとか、結構英語ができるプラスアルファ皆さんの持ってるその特徴を活かしたアサインをして、お手伝いしていただくことが多いです。そうするとやっぱり英語力プラスこう自分の強みみたいなのがあると、こういろんな活だともうす躍の幅がごい強いと思います。ね、実際こういろいろいろんな方をね手配されたりとかされてると思うんですけど、こう発注者側から見てどういうスキルを持った方っていうのがこう助かると言いますか望ましいですか？
そうですね。すごい、本当に海外の方たちって、基本的には日本のこうサービスっていうか、いろんな場所で満足されてるんですけども、もう一番、いつもこう、お褒めの言葉言われるのって、スタッフの態度だったりするんですよ。やっぱりこう、日本人のこの会場の中にいるスタッフがみんな本当に、英語のスキルとかではなくても、挨拶をしっかりできるとか、伝えようっていう努力が見えるのか、ものすごく参加者からすると、満足度の高い第何回大会みたいな形で、よく言われます。次の主催者、次ドイツで開催する主催者さんとか、こんなのされちゃったら、僕たちドイツでどう開催すればいいかわかんないよとか、いう確かに。話になるぐらい、レベルが上がっちゃって。できるからハードルを上げちゃうっていうのが日本の人たちなので、本当に一人一人が、なんていうんですかね、国際会議の印象もですし、日本の印象を作ってるっていう自覚を持って会場の中に入っていただけるといいなとは思いますね。そうするとやっぱりわからないこともね、うん、なんか接客的なホスピタリティみたいなところですかね。あると思います。私自身も、海外から帰ってきて、一番初めに入社したのが外資ホテルだったんですよ。うんうん。で、そこから結構経ってから今のこの会社には入ったんですけど、ものすごく生きてるなって感じる部分はあります。それは現場に入ってる時の、常に見られてると思って立ってる時とか、誰かに声かけられた時に笑顔でこう返すとか、自分が大事ですね。忙しくても手を止めて、まずは笑顔でどうされましたってこう聞けるとか、そういうちょっと身についたホスピタリティが生きてるなとは感じます。あ、確かにそれも大事ですよね。英語力以前にその人となりみたいなところですかね。そうですね。最近、そういう通訳の時に、なんて翻訳アプリっていうんですかね、通訳アプリっていうんですかね、なんかそういうのも結構国際会議でご活躍、結構使われてるっておっしゃってたと思うんですけど、なんかそれだとやっぱりどうしても言葉の置き換えっていうところになるじゃないですか。で、それは多分なんか最近いい感じに、ね、割と使えるアプリも増えてきたとおっしゃってたこともあったと思うんですが、なんかやっぱりそれ以上のなんていうんですかね、機械にはできないところっていうのをやっぱ伸ばしていければいいのかなとは思うんですが。もう本当に何度も言ってるかもしれないんですけど、プラスアルファになるような魅力って、その AI 翻訳じゃどうしてもできないんですよね。知りたい、A と B どっちなのって聞いて A ですって答えてはもらえるかもしれないけれども、それ以上の回答はどうしてもなくて、やっぱり私たち一人ずつが持ってる、その情報だったり、その魅力のプラスになるような、そこを伝えれるのってどうしても私たち人間なので、あんまりですね、私の現場はあんまり AI 実は入れてなくて。で、うん、それはうちのスタッフが結構一定レベル英語喋れるスタッフが多いので、もうそれで完結できちゃうってそっいうのがちの方がね、一番早いですもんね、強いかもしれない。正直。うん。その方が早いし満足度も高い。うやっぱりそん。こで結構一週間、本当に、この出てるプログラム見ていただいたように、8時半からセッション始まうって、ん。セッション自体が7時ぐらいに終わった後にミーティングがあったり、ワイン飲みながら、ポスターセッションとかワイン飲みながらね、ポスター見たりとかするので、毎日夜お酒入る時間があって、それを私たちは、本当に朝から晩までサポートしていくので、体力があるっていうのももしかしたら大事なタスクそうですね。私も今思いました。かもしれないで体力必要ですすね。ね。ちょっとここからJVT ロサンゼルス校で開講するバイリンガルコミュニケーター養成講座についてちょっとご紹介させていただければと思います。なら小林さん、お願いいたします。はい。ここでロサンゼルスからのお知らせです。これまでのお話を聞いていただいた上で、バイリンガルコミュニケーターに興味を持ったですとか、会議通訳などは難しいかもしれないけれども、バイリンガルコミュニケーターなら自分でも目指せるんじゃないかと思った方にぜひ、ご案内したい講座があります。ロサンゼルス校では5月、6月にバイリンガルコミュニケーター新通訳者のスキルを学ぶ講座を2つご用意しています。
一つ目がバイリンガルコミュニケーター新通訳者基礎講座です。この講座のメインは通訳の基礎トレーニングなんですが、それに加えて通訳する際に役立つ発声法を学ぶ授業もあります。バイリンガルコミュニケーター、はですね、どんなに正しく、どんなにうまく訳せても、声が小さかったり、滑舌が悪ければ、台無しになってしまいます。で、そこで様々な状況に合わせた声の出し方ですとか、伝わりやすい話し方について学ぶ授業も設けています。単に訳す技術を学ぶだけではなくて、わかりやすい伝え方を習得することで人材としての価値を上げる機会になるんではないかと思います。授業はですね、週1回、全4回ですので、ちょっと試してみたいという方でも無理なく始めていただくことができます。こちらはですね、ロサンゼルス校で行う講座なんですが、オンラインで行いますので、日本からの受講が可能になっています。そして二つ目がバイリンガルコミュニケーター新通訳者、養成講座ブートキャンプです。この講座はですね、ブートキャンプの、大きな特徴としまして、ロサンゼルス校の教室で授業を行います。過去2回開催しているんですが、多くの方が日本から参加していただきました。6日間連続で1日7時間の授業があります。本当にまさに朝から夕方までみっちりと、通訳基礎を学ぶプログラムとなっています。これまで参加された方からは、ロサンゼルスに来て、日常から離れることで、勉強に集中することができたですとか、教室一歩出れば英語の環境ですので、英語力の力試しをする機会もあって、とてもいい経験になったという声をいただいています。シャドーイングですとか、リピーティングなどの基礎的な通訳トレーニングの他に、要約するコツ、ノートの取り方、その他ネイティブの講師による使える英語表現ですとか、発音矯正なども授業で指導します。最終日はですね、映画やスポーツの記者会見を想定して通訳を行っていただきます。ロサンゼルスで活躍する監督と俳優に協力していただきまして、リアルに近い状況で試すことで実践にも役立てていただけると思います。また、修了書も贈呈しますので、学んだ証として、ぜひご活用いただければと思います。で、ブートキャンプ終了後ですね、ご希望に合わせて JVTA から新通訳のお仕事を紹介させていただくこともございます。最後に上田さん、これからバイリンガルコミュニケーターを目指す方に何か一言お願いいただけますか？そうですね。国際会議、本当に、ものすごく、なんていうんですかね、非日常な、体験もたくさんできますし、多分英語に携わってきた方からすると、すごい魅力、いろんな、経験ができる場だと思いますので、ぜひ自分のレベルが、一歩踏み出してもいいのかなと迷ってもですね、機会があるときはぜひ手を挙げていただいて、私たちみたいな、会議運営者をですね、お手伝いしていただければなというふうに思いますので、またぜひよろしくお願いします。こちらこそ、この今の中から、一緒にお仕事する方も出てくるかなと思うんですが、またその際はよろしくお願いいたします。今日は本当にお忙しい中、皆様も、上田さんもありがとうございます。